はい、やっちゃおうプレスです。今日はこの BM 君のエアコンが効きません。エアコンが効かなくなっちゃいました。多分この車の持病であるエアコンのクラッチ部分、エアコンのマグネットの断線だと思いますので、対応していきたいと思います。まずこれを外し、こいつを外して、もう一箇所なくさないように一体にして、とりあえずポケットに入れる。こ取るだけで部屋の案内は取れちゃう。このエアコンクラッチがとりあえずちょっと外してみようと思いますね。この頭のビスを抜けばエアコンクラッチは取れちゃいますね。ちょっとやりづらいな。どうしよう。取れるかな、うまくこれ。取れた。あとはまあこんな感じですね。で SIM がついて、内側に SIM がついてたので SIM を抜きました。エアコンスイッチを入れるとピタッとくっつくということでエアコンが入るようになってる。でBM の場合、この電磁クラッチ、電磁石が断線してるんだと思いますけど、
あれはBM の持病です。BM の持病で電磁石の断線によってこれがピタッと吸い付かない。だからもうエアコン全体を、エアコンのコンプレッサーを交換するようになるということですね。電磁石単体では部品が出ないということなので、コンプレッサー全体を交換ということで、まあ10万ぐらいでしょうかね。工賃込みで10万ぐらいかかると思うんですけど、ここではそんなことはしません。もうすでに接着してありますけども、SIM を、ここに入ってた SIM を取って、電磁石とこのクラッチの間の隙間をなくします。これではちょっとまだ足らないので、このアルミの板、0.3 ミリですかね。0.3 ミリ。このアルミの板を切り出して、ね、もう切り出しつけてますけど、切り出して、ここにクラッチの方に貼り付けました。でこれで、クラッチと電磁石の間は、もう常に密着状態ということになってしまいますね。常に密着状態です。だから常にエアコンが効いているという状態です。その状態にします。それで当面、エアコンが効くと思うので、またこれが壊れたら、エアコンコンプレッサーを交換するということでやっていきたいということです。とりあえず、これで電磁石とこの板を間に挟んで組み付けることによって、全く間がなくなっちゃうので、隙間がなくなっちゃうので、常にエアコンが効いているという状態です。もともとエアコンつけっぱなしで運転してたので、別に構わないということです。皆さんは真似をしないでください。正式な直し方といいますか、正式なことではありません。真似はしないように。とりあえずエアコンは効くようになる。この部分の故障であれば、これで一応治るということです。やっていきたいと思います。見ました。トルクがかかったと思います。エアインテークを運動します。